うちよそる荒波のごとき熱き血を持ってさかずきを掲げんよー令和令和の世に似つかわしくないバンカラ集団小樽商科大学第109代応援団です。団員は4人。先月中旬大学に元気な声が響き当たっていました。対面式に向けて、その練習をしています。対面式とは商大応援団とライバル北大応援団が行う応援合戦のこと。明治時代から100年以上続いてきた伝統行事です。ハイライトは団長がユニークを交えながら相手を罵る檄文を読み上げる場面です。コロナ禍の中止を経て去年3年ぶりに復活。小樽と札幌交互に行われ、今年は商大のホーム小樽が決戦の舞台となります。この下駄って何キロぐらいあるんですか？片方20キロ。片方20？はい。団長を務めるのは2年生の小笠原蓮さん。小樽生まれで商大に進学した生粋の小樽っ子です。対面式当日に練り歩くルートと所要時間を確認します。商大応援団は幼い頃からの憧れでした。小学校の時に運動会の開会式で商大応援団がゲストで来てくれて、すごくかっこいいなって記憶があって。こちらがその運動会。全身を使って表現する応援団長の姿に魅せられ、10年越しの夢を叶えたのです。とその時、卓球が行ったの。頑張ってください。ありがとうございます。イベントで地元を盛り上げてくれる応援団は市民にとっても身近な存在です。商大応援団人気っすね。意外と人気ですね。学内よりも学外にすごい人気があるんですよね。乾杯。夜は行きつけの店で反省会。対面式に向け順調に見える応援団ですが、実は深刻な問題を抱えていました。まず人数とか、普通に人数が足りないなんで。人が足りてた時期は、コロナ前ですよね。対面式には最低でも10人は必要だといいます。去年は知り合いに声をかけ続け、なんとか乗り切ることができました。団員が減少したわけはコロナ禍での活動制限です。その間学内で応援団の存在は薄くなり、今年は新入生の入団もありませんでした。商大すげえと思ってもらえるようにまたしたいんですよ。昔はきっとそうだったと思うので。一方、札幌のライバル北大応援団は、北大応援団は7名で活動します。新入生2人が入団したものの、こちらも人が足りません。しかし対面式の人員は目処ついてます。寮に OB がいる場合が多いので。北大応援団は基本的に学生寮の寮生で構成され、応援団 OB や助っ人の寮生など総勢30人以上で小樽に乗り込む予定です。対面式2日前の本番を想定した総練習。助っ人の1年生6人が加わりました。迎えた対面式当日。応援団員だったんですけど、もう卒業したもうですね、ちょっと人足りないからってことで呼ばれまして。社会人の応援団 OB も駆けつけました。さらに島根県です。島根からお越しの81歳。この日のため駆けつけたレジェンド OB も
現役、助っ人の1年生、そして OB を加え20人以上に膨れ上がった正大応援団。舞台は小樽中心部の商店街、サンモール一番街。遅れて登場した北大応援団、いざ対面式開始です。まずは北大から商大へ花束の贈呈。小笠原さん、花束をつかむや否や投げ捨てました。続いては商大から北大へ。こちらは花束に食らいつき投げ捨てました。実はこれ対面式では恒例の伝統パフォーマンスです。劇文読みは北大から。正大団長小笠原さんの劇文読み。よく来たな北大の白豚どもよ。なんと北大初の女性団員が入ったようだ。昼ドラの展開にならないか心配だ。コロナ禍を超えて続いていく伝統。駆けつけた市民からは惜しみない拍手と声援が送られました。長く続けられてるものをやっぱりずっとこれからも続けてもらいたいです。めちゃくちゃ迫力あってかっこよかった。すごく気持ちよかったというか、すごく楽しかったです。正大生とか小樽とかをもっと応援していけるように、いろんな活動していきたいなと思ってます。変わらないことのかっこよさ、小樽を愛し市民から愛される俺たちがこの町の応援団です。